はいどうも、Gボーイズです。はい、ということでですね、本日はですね、ちょっとジェットコースターみたいな回になると思うんですね。なんでこれがジェットコースターみたいな回かと言いますとね、まあ金子選手がまあジュビロの方にね、移籍してしまって、まあ大変落ち込んでる、本当にまあショックがめちゃめちゃでかいんですよ。で、まあガクンとなっているところに、もう一つビッグなニュースが入ってきましたよね。ベンジャミン・コロリ選手というね、もう本当突然の情報だったんで、こちらもまあ驚いて、まあこちら大変嬉しいニュースなんで、本当にまあ上がったり下がったりと、まあジェットコースターみたいな回になると思うんですが、まあ本日はね、エスパルス移籍ニューススペシャルということでですね、このような内容でお送りしていきますので、この Gboys TV では、エスパルスとか J リーグサッカーというね、ところの動画をたくさんたくさん出しておりますので、ぜひぜひ、チャンネル登録して僕の仲間となって、J リーグサッカーエスパルスっていうのをね、YouTube からガンガンと盛り上げていきましょう。はい、ということでですね、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。そしてね、本日も最後までご視聴の方よろしくお願いいたします。はい、ということでですね、本日はもう本当にもうエスパルス清水っていうところにね、激震が走ったわけですよね。僕結構ね、この情報を知ったのが皆さんよりちょっと遅めだったと思うんですけど、まあ金子選手がね、ジュビロ磐田に移籍っていう情報をまあツイッターで目にした時から、いやいやいや、それはないでしょう、ってね、まあ思ったわけなんですよね。まあ禁断の遺跡といったら禁断の遺跡じゃないですか。まあ一昔前だったら本当大変なことにね、なっているような感じなんですけど、っていうところでまあ大変ね、ショックが大きかったんですが、金子選手がね、残してくれたコメントとか、メッセージ、これを YouTube でね、エスパルスの方で出したものとジュビロの方でね、出したものを両方見てみたんですよ。でまあ本当にもう見るのもちょっと怖いぐらいだったんですよね。もう皆さんそうだと思うんですが、まあ金子選手って相当エスパルスの中でもね、愛されてきた存在だと思うんですよ。まあ8年間も在籍しているということで、今年ですとまあリーグ戦5試合しかね、まあ出れていないとかっていうところもあったんで、本当に本当に金子選手がまあ悩んで悩んでね、まあ下した決断ということだったんで、やっぱサッカー選手は試合に出れてなんぼじゃないですか。そしてこれは僕本当個人的な考えなんですけど、金子選手が本当に僕好きなんですよね。この金子選手が本当大好きなんで、金子選手にはいつでもこう笑って、本当にこのサッカーを楽しんでいてほしいなっていうふうに僕は思っていたんですよね。まずエスパルスの方のね、YouTube から見たら、もう本当にこう、ガクーンというかね、本当に元気のない姿で、本当にもうここも泣きそうになっちゃうぐらいね、まあ本当にね、いろいろ悩んで出した決断なんだよなっていうふうに思ったんですよ。で、もう本当に見るのも辛くなっちゃってね、それから、次ですよ、ジュビロ磐田の方のね、公式の YouTube の方を見て、そしたらですね、まあ、色も変わってるじゃないですか。まあ、ユニフォームというか、まあ、練習着で、まあ、ジュビロのね、ものを着ているっていうのも、本当、まあ、これを目にした時、あ、本当に行ったんだなっていうふうに思ったんですよね。そしてね、まあ、クラブハウスから出てきて、まあ、練習場へ行ってね、選手のね、人たちに、まあ、挨拶をするところでもね、すっごい明るくね、笑顔で喋っていたんですよ。それは緊張もね、してると思うんですが、なんかもう吹っ切れた感じがして、もうここで結果を出すしかないんだっていう気持ちがすっごい伝わってきたんですよ。まあ大変まあ明るくね、選手たちともまあ練習でコミュニケーションなんかをね、まあ取っていて、本当にもうさっきまでエスパルスであんなに暗い感じだったのに、今こんなもう明るくなって、こう溶け込んでね、やってるんだっていうところでもう本当に涙がポロって出そうになったんですよ。で、その瞬間ですね、金子選手の後ろにね、走ってきた選手がね、髪青、髪青いじゃないかっていうことに気づいたんですよね。多分これ、ジュビロの方の動画見た方だったら気づいた方いたかもしれないですけど、髪の毛が真っ青のね、選手が走ってきたんですよね、後ろ走っていったんですよ。で、髪青、髪青と思って、もうそこからね、ちょっと、青い選手いたけど、まあ、気のせいかな、どうかなっていうのでね、次に連れてくるのかなっていう。青ばっかりに頭がなってしまったんですね。ちょっと、浸らせてくれよと思ったんですよ。この気持ちをどうしてくれるんだと。
なんで髪が青いんだって。まあ青いのは全然いいんですけど、まあとにかくまあ金子選手はね、まあ打ち解けていたようなんで、うん、本当にね、まあここは良かったのかなと思ったんですよ。やっぱ笑顔のね、金子選手は見れたんで、本当にまあこれからはね、岩田を昇格のために、ガンガン、とにかく試合に絡めるように頑張ってね、出たらもうとにかく結果を出すこと、そして岩田サポーターたちをもうとにかく喜ばせて、とにかくもたくさんたくさん愛されてください。それがね、僕のまあ喜びにね、なるかなと思うんですよ。そしてね、待ってますよっていうことを言いたいんですよ。片道切符なんかではね絶対ないと僕は思っているんで、金子選手は必ずね、エスパルスに戻ってきて、またまだ俺たちとね夢を果たしてないじゃないですか。エスパルスで優勝するんですよ。でこの夢をね叶えるために必ず帰ってきてくださいね。はい、これは僕からのお願いです。そしてね、頑張ってきてください。はい、そしてですね、まあ悲しい、別れがあれば今度は出会いありということでですね、本当今日ね突然入ってきた情報ですね、ベンジャミン・コロリ選手がねエスパルスと、2年半の契約をするんではないかというほとんど決定的というね、ニュースが舞い込んできたわけですよね。ここは大変、まあ、びっくりしてね、僕それからすっごい一生懸命調べたんですよ。そうしたらまあすごい選手だったんで、今日はねこの、ベンジャミン・コロリ選手を、ご紹介ねさせていただきたいと思います。はい、ということでですね、コロリ選手を、簡単にね、説明させていただくんですが、スイスの、チューリヒというね、クラブを、昨年、退団して3年間ね、約3年間在籍して、92試合、試合にね出場したということですね。そして、その中でね、26ゴール、それから19アシストというね、記録を残しているという選手なんですよね。で、このスイススーパーリーグっていうのはですね、最近で言うと川辺選手がね、サンフレッチェ広島からグラスホッパークラブチューリヒというクラブに移籍しているということでね、このスイススーパーリーグっていうところにね、注目がね、集まっているかなっていうところなんですよね。このコロリー選手はですね、1992年の、5月15日生まれの29歳ということで、コソボの代表選手ということで、身長の方がですね、1m84cm、体重の方がですね、82kg というね、体の大きさは結構大きなね、選手だと思うんですよね。そしてポジションの方がね、左サイドの、まあ、ミッドフィルダーですよね。で、サイドバックもできるなんていうことも言われていて、左サイドならもう結構どこでもできちゃうよっていうね、そういったユーティリティプレイヤーということでね、ここもまたね、ちょっと期待が高まってくるじゃないですか。そして僕はね、この、コロリ選手のね、プレー集というか動画を見てみたんですよね。そうしたら、まあ、びっくりしたっていうかね、本当に驚いたんですよ。ホナウド選手の時も驚いたんですが、ホナウド選手とはまた違った、欧州のね、スーパープレイヤーみたいなね、感じがしたんですよね。まあ、ここからはちょっとね、僕がその動画を見てみて、感じたことっていうかね、感じた個人的な意見で、ちょっとお話しさせていただくんですが、まず一番最初に思った印象がですね、ストライカータイプの選手かなっていうところを思ったんですよね。なんといっても、ミドルがめちゃめちゃうまいです。クロスにしても、まあ、自分で持ち上がった形でも、とにかくミドルシュートが上手い選手だなと思ったんですよね。ですから、まあ、ここね、サンタナ選手もいますし、まあ、このコロリ選手とかね、また、まあ、右サイドにはですね、片山選手とか原選手っていうところもいるんで、このコロリ選手が入ってくるとね、本当得点数っていうのはもうかなり上がってくると思ったんですよね。で、まあ、とにかく、まあ、ボックス内というかね、ゴール前の嗅覚がすごいんですよ。そしてなんとね、ドリブルもできてしまうということでですね、僕の見た感じ結構スピードなんかもね、あるかなっていう感じがしたんですよね。それから結構フィジカルがね、強い感じがしたんで、全然当たり負けとかせずにね、まあスピードのあるドリブルでね、行ってしまう、まあ言うなればゴリゴリ系のね、感じの選手かなっていう印象だったんですよね。そして続いての、特徴なんですが、まあサイドからのね、クロスが非常に上手い選手かなと思ったんですよね。この間紹介したね、ホナウド選手は、サイドへの展開力がすごくある、そして精度も高いとね、僕は言ったんですけど、このコロリ選手は、まあ言うなれば原選手とか、みたいな、感じかなっていう気がするんですよね。本当に
もここね、左サイドからのクロスというところでね、まあ、カロリーニョス選手とね、まあ、ポジションを取り合うことになっていくんじゃないかなっていう、まあ、予想なんかをしてるんですよね。まあ、ここもちょっと、まあ、ロティーナ監督がね、どういう風に使っていくのかは分かんないですが、まあ、今の感じだとね、まあ、サンタナ選手、それから鈴木唯人選手っていうところでやってるんですが、もしかしたらですけど、まあ、またサンタナ選手とカロリーニョス選手で、まあ、右サイドに片山選手の左サイドコロリ選手とか、そういった布陣になってくるかもしれないななんて、考えて、それからまあ、ホナウド選手まだ、入国してませんが、ここにホナウド選手と、まあ、竹内選手とかのボランチ、こういうところも面白そうかななんて思うんですよね。そして続いてです、ここはすごいなと思ったところはですね、セットプレーのキッカーができるっていうところがすごいなと思ったんですよね。まあ、直接フリーキックとか、セットプレーコーナーキックなんかをね、蹴るシーンなんかも結構見たんですが、まあ、やっぱり止まっているボールを蹴っても精度はかなり高いなというところと、やっぱボールスピードがあるんで、ここも結構武器になってくるかなというふうに思ったんですよね。そしてもう一つ一番びっくりしたのが、PK を蹴れるんだっていうところにね、驚いたんですが、PK もまたバリエーションが多くてですね、ふんわり系で蹴る PK とか、まあ、ズゾンとか、まあ、いろいろ持ち合わせてる選手でね、本当にまあストライカーなんだなっていう感じがねしてきたんですよね。はい、ということでですね、まあやっぱりエスパルスって本当海外からね、選手を探してくるのがやっぱすごいなって思うんですよね。ホナウド選手にしても、まあ、サンタナ選手にしても、まあ、誰にしてもそうなんですが、エスパルスってそこがやっぱこう神がかってるかなっていうふうに思うんですよね。ということでですね、このベンジャミン・コロリ選手、まあ、無事にね、エスパルスというか、まあ、日本に入国ね、できるように、祈っております。はい、ということでですね、本日は、金子選手が、ジェビロ磐田に期限付き移籍ということと、ベンジャミン・コロリ選手が、エスパルスに、まあ、電撃移籍というかね、加入するんじゃないかということで、お送りしてきたんですが、いかがでしたでしょうか。少しでもね、面白かったよという方はですね、ぜひぜひ、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。本当にね、金子選手ジェビロで結果を出して絶対にね、エスパルスに戻ってきてください。はい、ということですね、本日もね、最後までご視聴いただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。